どうも J チャンネルです。今日は台風が過ぎて雨も上がって天気が良くなりましたので、このままトヨタにネッツトヨタの方に行ってみたいと思います。前回の動画でですね、足元、カタカタ言ってたプラスチックの部分ですね、これが一体何なのかというのを結局調べてない状況下です。トヨタに行ってこれが何なのか、どういった機能を持ったところなのか、修理にいくらかかるのか等々を聞いていければなとは思っております。はい、じゃあちょっと行ってみます。では結果は後ほど。はい、じゃあ取り外してきましたので分解して清掃していきたいと思います。この分なんですけど、さっき、取り付いている時を見せたんですが、エアミックスダンパーっていうところらしいんですよね。車の中の温度調節ですね。エアコンを入れた時に、この風というか空気調節をする、空気調節というか温度調節をするような機械らしいんですね。でそれをトヨタさんの方でお伺いして、ネットで調べたところ、やっぱりこう1個9000円ぐらいするんですね、これで。取り外しができるということは、交換も可能なものなんですけど、工賃が15000円からそこら取られるというところなので、調べたところ、中の、グリスの部分ですね、経年劣化してしまいますので、カチコチになっていることからカタカタカタという音に、なるらしいです。そのため分解して清掃して、音が鳴るかというのを試していきたいと思います。これなんですけど、この爪がですね、ちっちゃいところ1個2個3個4個、裏にも5個あるんですね。一個一個爪はですね薄いので、ちょっと強くやってしまうと折れてしまいます。あらかじめちょっとこう外しておいたので今から取っていきたいと思うんですが、はい、こんな状態ですね。わかりますか？綺麗なのか汚いのかもちょっとよくわかんないような状況なんですけど、でも
綺麗なのか汚いのかよくわからない。これをちょっと綺麗にしていってグリスアップしていきたいなと思います。